はい、こんにちは。今日は2022年富士田医科大学の問題です。問題はこちらです。 XY 平面上のグラフ Y イコール X4 乗プラス 8X3 乗プラス AX2 乗マイナス 20X が X イコール B に対して線対称であるとき A イコールなんとか B イコールなんとかと、で AB は実数ということですね。まあ、これは、まあ、この直線に対して線対称であるということで、まあ、ちょっとグラフ考えてみると、まあ、こう X 軸があって、まあ、4次関数ですよね。で、まあ、どんなグラフかわかりませんけど、例えばこんなグラフになったとして、じゃあ X イコールこの B っていうこの直線に対して線対称ですよってことですね。こうなるような AB を求めたいよと。じゃあ例えばやり方の一つとしては、これをじゃ Y 軸まで平行移動しちゃおうと。この X イコール B、この直線をここの Y 軸に平行移動する。つまりこの点がここに来るように、原点に来るようにしますよと。つまり、マイナス B ですね。X 軸方向にマイナス B 平行移動しますよと。そうすると、このグラフっていうのがここに来ますよね。こんなグラフになりますよと。これがこっちに来るよと。でそうすると、これが偶関数になればいいなということですね。つまり、今このグラフ、この式を y イコール fx とでもすると、これをマイナス b 平行移動したこのグラフの式っていうのは y イコール f マイナス b 移動するわけですから、x プラス b ですね。x 軸方向にマイナス b ですので、x プラス b にしてあげれば OK と。これがこのグラフ。で、これが偶関数になれば OK ということから求めていきましょうか。じゃあ、今これ y イコール fx プラス b っていうのは、このグラフは、この x に x プラス b を代入したものですから、x プラス b の4乗で、ここも x プラス b になって、ここも x プラス b になって、ここも x プラス b になるということですね。で、これがこのグラフですよと。ここに平行移動した。で、これが偶関数っていうことは、つまりこれが4次関数ですから、なんとか x4 乗プラス、なんとか x3 乗プラス、なんとか x2 乗プラス、なんとか x プラスなんとかっていう形になってるわけですね。展開したとき。で、これが偶関数になる。ということは、ここが0になればいいですね。この x3 乗の係数と x の係数が0になれば、ここが消えれば、これで偶関数ですよね。ですので、ここ全部展開する必要はなくて、x3 乗と x のこの項を見てあげれば OK ということになりますよと。じゃあ、x3 乗と x の項に注目しましょうと。そうすると、じゃあこれ、例えばパスカルの三角形で考えましょうか。これ、11121131141641ですね。で、今4乗ですから、ここの部分ですね。この係数が現れるのはこの数ですよと。ですので、ここが x4 乗で、ここが x3 乗、2乗、1乗、0乗ですね。ですので、今、x3 乗の項はって言うと、ここですよね。この式展開したとき、x3 乗の係数は4になりますよと。つまり、ここ3乗の部分だけ抜き出すと、4、bx3 乗ですね。b が1個で x が3個きますよと。だからここが x の項ですね。ですので、プラスの4。今度は b が3個で x が1個。b が3個で x が1個ですね。こうなるよと。これを展開して、この x3 乗の項と x の項だけ抜き出すとこれになりますよと。で、同様にじゃあここの部分はっていうと、プラスの、まあ、とりあえず8は置いといて、ここを展開すると今度3乗ですから、ここを見ればいいよと。で、ここの、これが3乗ですね。ここは3乗。つまり、まず x3 乗が現れるよと。それから x の項は3乗、2乗、1乗ですから、ここが x の係数ですね。3が現れると。プラスの3倍の x の b2 乗ですね。b2 乗 x ということになります。で、次にここはっていうと、まあ、これは展開しちゃえばいいですね。x の項は 2bx ですね。に a をかけるので、2abx ですよと。で、あと x の項はこれですね。こうなるよと。で、これで x3 乗と x の項だけ抜き出したので、これが0になれば OK と。つまり x3 乗の項はこことここですね。じゃあ 4b プラス8が0になれば OK ですよと。あとはここが x のここですね。つまり、4b3 乗、それから 24b2 乗、それから 2ab、からマイナス20が0になれば OK と。まあ、これ2で割れるので2で割っちゃいましょうか。2で割るとここ2になって、ここが10になって、2で割ってこの2が消えて、ここは10になるよと。で、まずはこの上の式から b がマイナス2が出ますよね。ここから b がマイナス2っていうのがわかりますよと。で、マイナス2代入すると、マイナス 8×2 だからマイナス16から4で48ですね。で、マイナス 2a、
で、マイナス10イコール0ですよと。で、これ解くと、2a っていうのが、2a こっち持ってきて、これ計算すると、22が出てきますよ。ということで、a が11と。これが出てきて、これでおしまいですね。ということで、a が11、b がマイナス2。ということで、求めることができるかなと思います。まあ、または、まあ、このままやるんであれば、今平行移動しましたけど、このまま考えるんであれば、b から、この x 進んだところ、x これ進んだところは b たす x ですね。から、ここから x 戻ったところ、マイナス x、b マイナス x ですね。b プラス x と b マイナス x、ここでの y の値っていうのは等しくなるわけですね。まあこれ、この直線に対して線対称なわけですから、この点の y 座標は等しいよと。ということから、fb-x イコール fb たす x が成り立ちますよね。この y 座標とこの y 座標は等しいよっていうことから、これが成り立って、これが高等式になるように、係数比較してあげて、a、b の値を決定しても、まあ、できるのかなというふうに思います。まあ、ということで、まあ、今回はこんな感じで求めることができました。以上になります。ありがとうございました。